どうも、アルナナチです。我が家の光竜スーパーメタリカ成長してきました。いい感じなんですよね。このライトが当たってこのめっちゃ赤く見える感じ。カメラの設定をね、明るくするとこんな感じです。肉眼ではね、さっきの暗いのとこの間くらいかな。あとちょっとで飼育2年、なんかいい感じに結構成長してるんじゃないかなと思います。そんなスーパーメタリカ、なんと今回プレゼント企画です。大型魚アクアリウムアロナナハチちゃん、というわけで、どうも、アロナナチです。オープニングを飛ばした人、正直に挙手。大事です。チャンネル登録、グッドボタン、よろしくお願いします。はい、というわけでね、まあメタリカのね、我が家の様子、最近ちょっと動画アップしなかったんで、どうぞ。これね、赤ライトなしですね。上部にケルビン12000K ついてるんですけど、まあそれですね。はい、そして赤ライトプラスですね。まあいい感じなんじゃないでしょうか。プラチナエンドリキリーとね、なんかすごいいい感じだと思います。というわけで今回スーパーメタリカのプレゼント企画なんですが、こちらスーパーメタリカの紅白を狙えるねタイプのスーパーメタリカとなっています。前回アロカメさんでね、イベントのあったあのブルーのね、ブルーメタリックタイプとは違うんですよ。我が家のタイプは、紅白を狙えるタイプの、スーパーメタリカということで購入したのを最近また思い出しました。これは2021年の1月の8日の映像ですね。迎え入れた、我が家の光竜スーパーメタリカですね。まあ本当今看板業としてね、あのインスタとかいろいろ活躍、 YouTube のね動画でも出て活躍してもらってます。まあ、当時のことを思い出すと購入のね決め手なんですけども、金額はもちろん、まあ、自分が手を出せる範囲、最初ファントムレッドのセミショートを狙ったんですけど、金額が自分の中でギリギリ届かなくて、あのこっちにしたのを覚えてます。メタリック交流っていうのがね、今でこそ結構聞くようになりましたけど、当時新しかったんですよね、このメタリックタイプの交流で。なおかつこれちょっと赤座を引き出すのは難しいかもしれないけれども、すごい鮮やかな、ね、赤だったり、こう紅白を狙えるタイプみたいな感じだったので、そりゃ勝ってみたい、どうなるんだろうと思ってね、あの自分人生で光竜買うの2匹目なんですけども、その2020年になった時の光竜どんなもんなんでしょうかと思ってね、買ってみたのを思い出しました。いや、あれはあの幼魚というか若魚ってほんと可愛いですよね。てかこの体型めっちゃいいな、今でもね思いますね。あれからあと少しで2年ですよ。今日も雪降ってるんですけどね、確かね到着した時も雪降ってました。でもねバッチリコンポだったの覚えてます。さあメタリカさん、こんな感じになってます。まあ赤ライトねバチバチ当たってるんですけども、相手に見えますね。まあね、非常に色としてはまあ、赤ライト当ててるってありますけど、結果綺麗に見えてるという点では、ね、非常にいいんじゃないかなと思ってます。はい、というわけで今回、まあ、ちょっと話長くなってすいません、スーパーメタリカプレゼント企画のお知らせです。というわけで、はい、こちら我が家と同じタイプですね、スーパーメタリカの紅白を狙えるタイプのスーパーメタリカです。アロカキタさんよりね、動画をいただきました。今回こちらの答え、こちらの答えをR78 チャンネルの企画としてね、プレゼント企画ということで1匹限定ですけどもプレゼント企画です。今回大事なことです。ご提供なんですけども、協力クジラ325さんよりねご協力いただいて、このような企画ができるようになりました。クジラ325さんインスタグラムの方で活躍してますので、ぜひぜひ参加する方は必ずフォローの方よろしくお願いします。アロ78会の参院支部支部長兼5番隊隊長をね、K
兼任していただいてます。アロマだったりね、まあ、大型魚系をね、あの活躍を目指すアロナナチャンネル、もっと活躍頑張ってくださいというか応援ね、ほんとしていただいて、このようなね企画できることになりました。これまた迎えた当初のアロ78のメタリカなんですけども、似てません？なんか雰囲気やっぱり。そうなんですよ、そう、同じね、我が家のスーパーメタリカと同じタイプということです。まあ自分ではまた買いたいくらいですよ、本当に。また可愛いですからね、本当にアジアラの幼魚は。というわけでね、申し込みの方法なんですけども、12月の25日の、ね、夜、7時ぐらいにね、ある7つのインスタグラムにて受付を開始予定です。まあ、条件としては、クジラ325さんのフォローよろしくお願いします。で、抽選になるんですけども、今回、ある78のねステッカーを2枚以上ね持っていらっしゃる方、抽選倍率倍となりますので、まあ、持ってる方、この間ね、購入してくださった方たくさんいたんですけど、本当ありがとうございます。アロ78のね、活動費として、例えば取材費というね、交通費だったり、あともしかしたら生活費としてもね、ちょっと使わせていただきますが、よろしくお願いします。本当にね、これからも継続して活動できるように、もしね、また応援していただければと思いますが、よろしくお願いします。まあ、正確な、ね、申し込み方法とかは、あとインスタグラムの方で記載させていただきます。今回はインスタグラムの企画です。アロ78のインスタグラムのチェックもぜひよろしくお願いします。あ、それから今回ご提供していただいたクジラ325さんのフォローを忘れずに、あとはね、こうやって協力してくださるアロカフェさんのねチェックもぜひ皆さんしてみてください。いろんなタイプの交流だったり、もちろん金流系もそうですけども、まあね、すごい個体だったり、それからね、値段がねめちゃくちゃすごいですね。かなり攻めてると思います。アロワナだけじゃなくてダトニオもそうなんですけども、すごいね、普通にちょっとびっくりするような価格でね販売されてたりもするので、アロカフェさんのこのなんか仕入れ力というか、そういうのねめちゃくちゃすごいなと思って今見てるんですけども、まあ、もしね、安くていい個体を手に入れたい方はね、アロカフェさんのチェックするのをおすすめします。はい、てな感じでね、まあちょっとスーパーメタリカの飼育の記録久しぶりにこうやってまあアップしてるんですけれどもね、まあ飼育約2年ということで、思い返せば2年早かったなというふうに思います。まだまだね、2年若魚ですよ、まだ。まあこれからね、どんな風に成長していくのかなとか、いろいろ楽しみであります。はい、またね、しっかりとスーパーメタリカの飼育記録編としてアップさせていただきますが、よろしくお願いします。もう少しで2年です。アジアロアナね、本当に長生きする魚ですからね、本当にね気に入っていいものを買わないとなかなか手放すとかそういうことにもなり得るので、いいものをね買いたいですよね。まあ、でもね、本当に飼育の仕方人それぞれありますからね、まあ、やっぱりアロワナ飼っててね、やっぱ違うアロワナ欲しくなったりもしますし、まあ、いろんなことあると思います。まあ、いろんな諸事情によってね、飼育困難になったり続けられなくなったりだとか、まあ、アロワナ入れ替えたいなと思うことも、まあ、いろんな状況があると思います。まあ、今回ね、まあ、参加する方必ず転売目的の方は禁止です。転売目的は禁止ですし、もちろん密放流とかね、放流とかももちろん禁止です。あとはまあ魚ね入れ替えるとかあれば、なんか、まあ、できればね、まあ飼育続けてどんな感じになったかね、自分も見させて、まあ画面を通してですけど見させていただければありがたいですけど、まあいろいろあると思いますので、まあそうですね、まあ、基本的にはしっかりと飼育環境があって飼い切ることもできる方、よろしくお願いします。まあもしね、やむを得ず手放したりグレードアップしたい場合はね、まあアロ78の方にね、まあ、相談いただければなと、まあ一歩いただければなというふうに思います。まあね、縛る形ではないですけども、まあ基本的にはしっかりと飼育環境を飼い切れる場所を用意して、しっかりと飼育していただける方、よろしくお願いします。で、まあ締め切りは12月のね31日を予定しているんですけれども、まあ、発送1月
まあ、上旬くらいまでにね、受け取られる方はよろしくお願いします。で、送料なんですけども、大事な話、送料忘れてました。空港便を使わなきゃいけない方、もしかしたら北海道の地域だったり沖縄とかの方は別途空港便になると別途1万円くらい必要になってくると思いますので、そのね、交通費というかそちらの方、送料ですね、当選者の方ご負担よろしくお願いします。またですね、まあ愛知県から発送ですので、まあ大体送料普通の便でも1500円前後くらいはかかるかと思います。なので送料の方のご負担はよろしくお願いします。ですが、アロ78ステッカーをね、2枚以上お持ちの方、当選していただいた方、送料ね、アロ78の方で負担させていただきますので、当選した場合教えてください。よろしくお願いします。はい、というわけでね、まあ我が家と同タイプのスーパーメタリカ、紅白を狙えるタイプということでね、まあ、うちのまだ2年ですけど、発色面積すごい少ないんでね、これからどうなるかちょっとわからないですけれども、まあ本当に個体によってそれぞれの成長があると思います。はい、まあ成長のね、姿とか、まあ、見せていただければと思いますけども、よろしくお願いします。というわけで、25日アロ78のインスタグラムのアカウントにて、募集を開始予定です。まあ、25日アロ78のインスタグラムにて投稿されると思いますので、そこの方に参加表明よろしくお願いします。というわけで、ご視聴いただきありがとうございました。